お手柔らかに頼むよ。シストも死せず。ファーストクローズディバイド電光フライ吹きつけオフレ直情的だね。危なすぎる。直情的だね。電光だ。まだまだ。発射。切れる。これに耐えられるか。電光だ。発射。フライナノ8番。フライ発射。こんなゲームを分かっていくよ。終わりか。立て直そう。電光だ。立て直そう。電光だ。やるな。フライ不甲斐ない。セカンドクローズディバイドフライ電光だ。フライ電光だ。やるな。電光だ。分かるよ。離せ。甘いね。見えた。俺通信交代俺電光だ。発射。電光だ。危なすぎる。直情的やめてくれ。やるな。通信発射。電光だ。我が身は死して王国の鬼となりる。この願わくば彼に至難八苦を与えたまえ。ファーストクローズディバイド立て直そう。1番2番解放。やるの。それ入られる。発射。電光だ。やるか。立て直そう。だから立て直そう。セカンドクローズディバイドフライ入られる。フライオフフライ切り裂け。危ないね。これに耐えられるか。電光だ。見えた。防げるかい。電光だ。そんなもんせや。いかん。予想通りはやるみたい。サードクローズディバイド切り耐えられる。耐えられる。1番2番
解放進行センター1番2番解放食べ直そう食べろセンターよしそのままおひれ逃がせる跳ね返す行くよ今発射終わりか電光だ跳ね返す跳ね返す行くよ守るわ今発射我が身は死して五国の森となりぬ